お疲れ様です。お疲れちゃんです。いつものお願いします。 DSC チャンネルよっけー。はい、ありがとうございます。ここどこですの？ここはカンテレですね。もう見たらわかるわね、もう最初のこれでね。大阪といえば関西テレビカンテレですね、はい、の大阪といえば BIC ですね。そういうことで、車で言ったらね副車両といえば BIC ですね、はい、いうわけで、ただいまカンテレの扇町スクエアっていうところに来てます。はい、はい、芸能人の仲間入りです。そうですね、違うで、今日は何しに来たんですの？今日はここで福祉車両の展示会をやってる、はい、シエンタのなんだっけ、ごめん、ちょっとまとめてなかった、はい、福祉車両協会でお会いさせていただいた小玉さん、トヨタの営業部だったかな、はい、福祉車両に携わる部署で活動していただいている小玉さんにお声掛けしていただき、はい、3月9日16時59分トヨタ福祉車両、はい、ウェルキャブの新商品とモビリティ、電動車椅子みたいなニューモビリティが出ている展示会をやってるってことで、はい、お誘いいただいたんで僕と部長が来ております。いつでもいい、はい小玉さん呼んでいただきありがとうございます。ありがとうございます、はい、いつも板金塗装とか、僕がどっか誰かと知らないおっさんと喧嘩してる動画とかいろいろやってるんですが、真面目に福祉車両を取り組んでるっていう活動を久々に出したいなと思います。思います。はい、早速小玉さんのところへ行く前に、はい、そのニューモビリティの方、シーウォークっていうのを僕らもちょっと初めて聞いて、それ高齢者の方のモビリティだったり、工場空港とかの中でもなんか、うん、まあ、簡単に言うとなんか電動キックボードっていうのはまた別のモビリティやと思うんで、今日は動画を通して皆さんに知ってもらい、はい、もし必要な方がいれば購入につながるような、そんなご紹介動画にしたいなと思いますので、では早速行ってみようか。行ってみよう。 BIC チャンネルいただきまして、ご説明させていただきます。はい、お願いします、ね、はい、よろしくお願いいたします。今回ですね、こちらトヨタのシーウォーク S という商品ですね、はい、もう販売してます。はい、ハンドル自体見てもらうと、はい、右側左側同じものがついているので、うん、実際にこちらですね、はい、ここがアクセルになります。押せば進みます。離せば止まります。でこれはバックなんですけど、はい、後ろにバック1キロで押してる間進んでいきます。はい、ここハンドブレーキになるんですけど、はい、握っていただいてこれでもう解除になります。もうこれ押せば進み離せば止まる状態になっています。でハンドルですね、握り方なんですけれども、はい、バイクと違って、まあ、ひねったりみたいなことはせずに、ただ握っていただいて、握る、どうぞ、はい、ここ、はい、でハンドルの曲げ方なんですけど、はい、自転車と違って、はい、まあ、どちらかというとハンドルの切れ角が大きいので曲がりたい方向に対して引いていただきます。例えば右側に曲がりたいのであれば、はい、右手を引く、はい、はい、で反対側もですね、はいはい、最高速なんですけれども、はい、ここマックス3って書いてあるんですけど、はい、押し切りで3キロまで出ますっていうことです、はい、今回初めてなので、はい、最初3キロで、まあ、スタートしていこうかなと思います。で徐々に慣れてきたら4、5、6、はい、で6以上上がってしまうとナンバーが必要になるので、はい、基本的には6キロまでと。6キロまで、はい、では早速なんですけどスタートしていこうと思います、はい、コースの説明なんですけど、ま、はい、っすぐ進んでいただいて、はい、ぐるっと回って障害物の探査とか開閉していただきまして、はい、今度はまた戻って、はい、であとはここでぐるぐる回転したり、はい、あとは障害物検知機能っていうのが前についているので、はいはい、まあ、そういったところでちょっといろいろ体験していただきたいと思っております。ありがとうございます。じゃあ早速ですが行ってみましょう、はい、親指でどちらでもいいので好きな方を親指を押してみてください、はい、ブレーキです。ブレーキですけど親指離してみてください。お、はい、止まった。何もせずに止まるので、どっちか片方でいい。片方で大丈夫です。好きな方、どうぞ。あ、すごい楽しいめっちゃ安全速度。じゃあ曲がっていきましょう。後ろ側のタイヤ意識しながら曲がりたい方向にハンドルを引きます。小回りで黄色い線で止まってください。はい、はい、じゃあ、まあ段差があります。はい、じゃあゆっくり進んでいってください。はい、ゆっくり進めばそんなにガタンとしない。ほら結構普通に。続きまして左側ですね、はい、回っていきましょう。せっかくやってますので、この車体の旋回性能っていうのをちょっと見ていただきたいんですけれども、はい、ハンドル切れるだけ切ってみてください。切れるだけ。はい、それで引いてる方の手の親指を押してみてください。はい、はい、その場で旋回ができるので、
左側のタイヤもほとんど動いてないすごい。だまあ日本の歩道って2メートルぐらいなので、まあ、その中で簡単に旋回ができる歩道内でできるっていうのも、まあ、ついてます、はい、すごいちっちゃいスペースですごいね壊れるね。じゃあ続いてですねもう少し慣れていこうかなというところで、はい、速度計プラス2回押してみてください。こうやってご自身で自分の好きな速度に設定ができます、はい。あと1周ぐるっと回ってここに関してはガタガタするので、はい、避けてもらってまたこの位置戻ってきます。避けて戻ってきます、はいはい、どうぞ。スピードこれから結構出るかな。おー早歩きぐらいは出てますね何も考えずハンドルだけ切ってみてください。スピードが自動的に落ちます。あー本当だ、すごいな。でハンドルを戻すと元あったスピードに戻ってきます。じゃあそこで U ターンします。はい、じゃあ最後に障害物検知を試していただきたいんですけど、はい、商店街とかで前に人がいるみたいな、はい、そんなシーンを想定して体験していただきたいんですけど、赤い方に向かって、はい、スピード出していっていただきたいです。今これ最高速なんですけど、はい、おしっぱで赤い線まっすぐ進んでいっていただきたいんですけど、はい、完全に止まるわけではなくて、はい、まあ、ぼーっと6キロで走ってた時に、はい、まあ、自動的に2キロまで速度が落ちるよという機能を体験していただきたいので、今すぐそのままブレーキとか踏まずに進んでもらえる、うん、結構スピード出るので気をつけます。何か感じたらシャッター上がってください。そうですね、まあ、ぐるぐるとブレーキがかかるんですけど、この特徴としてはコーンが仮に人だとして、はいはい、まあ、電動車椅子だったり1200あって四輪が多いんですけど、ここまで人が迫ってしまうと避けづらいっていうのもあるんですけど、これって三輪の強みでもあってハンドルさえ切ってもらえれば簡単に避けることができる。非常に機動性が高くて低重心ですね。あとは10人やってみましょうか、はい。最後バックやってみます。はい、じゃあ赤いボタンを押してる間後ろに1キロで進んでいきますので押してみてください。あ、結構安全速度。はい。こんな感じです。素晴らしい。はい、ありがとうございます。あとは、まあ、この追加の機能というか乗り終わった後基本的にはここが電源になってますので、はい、一度降りていただきまして、はい、ハンドブレーキがここでかかるようになってますので、ここで完全にかけていただくと、はい、もう車両は完全に固定されます。で、まあ、こちら外してもらっていいですか。外す、はい、下から引っ掛けて上に上げてもらうと引っ掛けて上、はい、これで、まあ、自転車のバッテリーみたいな形で取り収集できます。はい、これ充電は普通の充電は、まあ、家庭用のコンセントで 2.5 時間で約12キロ走ります。12キロも走ります。なので、まあ、半径でいうと6キロ圏内の移動はこれできる、まあ、自転車で6キロって結構な距離だと思うので、そうですね、あとは下はこれ実質20キロ30キロのものが入った状態で上に70とか、まあ、全部で100キロなんですけど、で乗せることもできますし、ここ手押しモードっていうのがあるので、はい、手押し上げてもらうと、はい、例えばなんか高齢者の方々が乗り終えた後のお世話する人が移動する時も、はい、基本的に電源が落ちた状態でもポジションで移動することもできる。ご自身で使うだけじゃなくてその周りの方までケアできるっていうのも特徴の一つになっていると。ここをちょっと乗ってもらっていいですか。立ち上がってもらっていいですか。はい、そうですね、はい、三輪であっても非常にこう安定感、そうですね、はい、横ブレがない、横ブレないです。もうあの段差もないのですごい少ないから、ね、例えばなんですけどお尻つけてもらって、あ、それそこからくるっと足が低いのでそんなになんかこう何かを乗り越えたりってことは必要なくてこれを考えさせておく、なくてもいけるんです、ね、できますね、はい。身長とか体重とか、身長は例えばなんですけどこう、まあ、前後だけだったら動かすことができるのでご自身の体に合った形で設定は可能です。すごい、パンフレットに140センチ以上、そうで足がつかないとやっぱり危ないのでそこで140センチで表現させていただいて、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。荷物忘れないでしょ。あとアンケートをご協力いただいてまして、お土産用意してます。ありがとうございます。ありがとうございました。BIC チャンネル。
部長、はい、到着しました。到着しました。はい、で小玉さんいらっしゃいます。あ、小玉さん。どうもこんにちは。こんにちは。今日はありがとうございます。今回はお呼びいただいてありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ早速シーエンタ。組織としては自然モビルキャンプというような商品なんですけれども、ターンチルドシートというものと、先ほど車椅子収納装置。のご紹介をさせていただこうと思います。今まではこういうウェルキャブ車両っていうのがラインナップがあるんですけども、これ当然車買うときにこういう仕様の車をやっぱり買わなきゃいけなかったんですけれども、車を買うタイミングとこういったものが必要になるタイミングって、ね、なかなか一緒にならないことも多いかと思いますの です、ね、今乗ってるお車に今の現行の仕様ってですけれども、もう一個古いシエンタとかにも付けられるという、なのであんたから付けれる、はい、そうですね、はい、だからので車を買い替えなくても、あ、これ欲しいと思ったときにすぐ使っていただけるような、そんな形で、はい、新しくシエンタとアクアとヤリス、プリウス、プリウス、プリウスという形になっております。収納装置も同じようにですね、少しラインナップ違いますけど、収納装置はルームタンクっていうような形で、はい、ご用意しています。後付けです。後付けなんです。このシートそのものを、普通のノーマルのシートあるじゃないですか、はい、これももちろんもともとそういうシートが付いてた普通のお車です。だからユッテリキャブ車とかではないんですけれども、シートそのままこういった回転するシートそのままポッと付け替えてしまったというような形になってます。でこれ回転しながらチルとこう下がっているので、はい、こう回転しながら、はい、座面がこう下がってくるっていう、はい、形になっているので、このままこう、こういう感じでこうちょこんとこう座れるので、はい、足が地面にすごくつきやすい。通常のお車ですとこの状態で降りようと思うと、どこ掴もうかな、足をこうやって上げてよいしょって言ってこう腰を曲げて降りないといけないんですけれども、これだと本当にここまで出てきますので、本当にこの状態まで降りれるので、ここまで足がついて、ちょっとこう、腰の角度も傾いてるから、あ、そうです、そうです、はい、膝とか、あ、そうです、そうです、膝の角度とかも非常に楽になりますし、あとよくあるのが車椅子とかから例えば乗り降りするときに、普通の車椅子とこの状態じゃないですか、そうすると結構空間ありますよね、はい、で車椅子をこう頑張ってこう引っ張って持ってきて、じゃあこの方をよいしょと見せようと思うと、こうした時によくあるあるなのが、ここまで持ってこれずに5分ドーンと落ちちゃうみたいな、それでちょっと腰打たれたりとかする場合もあるっていうふうによく言ってくださいます。それがここまで来るともうここの部分これで潰してますので、もうここまでギリギリまで持ってってこうスッと、そっか、すぐお尻がかけれるから、そうです、はい、こういうふうな形になってて、ものすごく細かい話なんですけれども、普通のシートとこれ違ってここ盛り上がってるじゃないですか、ここちょっとペタンコになってますよね、本当だ、ちょっと角度がなので、まあ、そういう意味でもこうスッと乗りやすいような形になっていたり、あとこのシエンタ、さっきのこのここも足が滑らせやすいようになってるので、そういった形でもともと乗りやすいような工夫もしてあるって、はい、部にまでよかったらちょっとやってみたら、いいかやらしてもらって、乗り降りこのままトントン、はい、いいのにですね、ちょこんとこう座ってトントン、なんか前のめりだからちょっと怖いかなと思ったけど、ちょうどいい傾き具合で乗りやすいっていう、はい、13度は本当気持ちさがってるだけなんですよ、はい、これがシートが13度で他の車は10度なんですけど、まあ10度ぐらいはい感じですね、はい、でこれを動かすときにはこれが上げるとロックが解除になるので、上げて動かしますか、一回止まるのは車ってどうしてもここに高さがあるので、はい、足が止まったので、これで5分止めますよ。あ、ワンクッション置いてる。そうです、わざとワンクッション、安全のために置いてます。で、こんな形で、はい、乗れるので、なので、こっからこうやるのって、やっぱりだいぶ、いや、全然違います。なんですけれども、ここにちょんと座っていただくだけで、という形で降りるのもこれできますよ。さっきのこのワンクッションは降りるときの方が分かりやすい、はい、逆に危ない風にしますね。はい、これ、引っ張ったままずーっといっちゃうと、こうやって足がこうやって残るんですね。なのでわざとここで止めてます。危ないので。はい、これで、まあちょっとこう、足を振って。そうです、そうです、そうです、そうです。はい。こんな形で。はい。でそう、まあ、すっと、あとはもうちょっと降りやすい。部長足短いからさ、そのパッと降りるっていうのは分かりやすい、降りやすいってことだよね。重たい方のって、はい、刺しやすいかな。そうですね、そういう意味でいくと、一応バネみたいなのが入ってて、はい、これ実はロック外すと
これぐらい勝手に上がります。なので大丈夫で、まあ、一応これってずっと上げっぱなしじゃなくて一回ロック外したらそのまま離してみる。でこうやって手でこう押してあげればいいので、あ、まあ、そんなにこれもこんな感じである程度バネ入っているので上がる方はだいぶサポートが入っているので、あ、そうですね、はい、ここだけで全部操作がいくので、うん、あの大丈夫な方ご自身でこうやってやることも、まあ別に自分でよいしょってやってやることもできるので、解除をする方にもちろんやってもらうのもそうなんですけど、ご自身で操作もしやすいような形でここにバーが、はい、入ってる感じ。すごいな、後付けとは思えないですね。完全に新車の状態の備え付けレベルというか、そうです、あのそういう意味でいくと新車の状態のメーカーオプション の、 そのシートをそのまま後付けにしているので、どっかの仮想メーカーがやってるわけじゃなくて、トヨタがそのままメーカーで出してるやつを付けてます。で、まあ、プチ情報でいきますと、これシート生地が実はこのシエンタの一番最上級の Z グレードっていうのがあって、そこのシート生地を使ってます。なので生地が一番いいやつなんで、これがやっぱ防止防護生地になってて、はいはいはい、やっぱこういったものを使われる方ってやっぱ汚れとかもちょっと気にされる方が多いかと思うので、まあ、そういったところでもちょっとこだわりを持っているっていうような、はい、形になって、もうこういう車が必要になったらもう乗り換えなきゃっていう方がやっぱり多いと思うんですけど、そうなると期間がめっちゃかかるじゃないですか。そうですね、はい、これだとどれぐらいの期間を頼んでもらえれば、あの多分1週間ぐらいのものが入ってきて、 あとはまあ装着は販売店でやってもらわなきゃいけないんですけれども、はい、一応装着時間は1時間弱で行くので、はい、入庫予約さえ取れればそれまでにも物が入ってきて入庫日決めて1週間、まあ、ただあと入庫が今忙しいから結局は多分入庫が取れればっていう感じなので、うん、ようやくできたら1日で終わるってことですね、ちゃんと。あ、そうですそうです、ね、だから物さえやってれば1日どころか別に販売店来てもらって1時間で終わります。ちょっとお茶してる間に終わっちゃう。あ、そう、お茶してる間に終わります。なので入庫時間決めてもらってそれまでに入庫してもらって普通の点検と同じような形で、なのであの専用シート要はあの作ってますので、この特殊な作業じゃないんですね。普通だからその 0.89 時間もシート準備してシートを外してつけてっていうところまで全部で 0.8 とか9なんで、本当の賞味の時間なんですよ。だからディーラーでコーヒーいっぱい飲んでもらえればつきますので、すごいな、はい、でこれいらなくなったらまた元に戻せる、ね、戻せます、はい、ただそのためにはそのシートは取っといてもらわなきゃいけないです。置いとかなダメですよね。それはちょっとあるんですけれども、なのでこういったものとかって突然必要になってやっぱり必要なタイミングでつけるっていうのもあるんですけど、やっぱりいらなくなるっていうこともあるので、はい、そういったところも考慮して。でもこれやったら全然つけっぱなしでも普通の車でもいいっすよね。結局変わらないです。だからこのシートつけてもらって、うん、例えばこの状態のままじゃなくて後ろにも付けるあ、何ら普通のシートと変わらないですね。もう全くでこれリクライニングももちろんできますので、シートの機能一切損なってないんですね。なのでつけたらそれでっていう、そのまま今ちょうど後ろにあったからあれなんですけれども、回転する位置って実は決まってまして、ここがここに当たる位置じゃないと回転しないです。今これペタンコになってますよね。なので正しい位置にしないとこれが操作できないような、そういう安全機能も備わっていて、で一生懸命こうやって合わせるんじゃなくってバッてやれば合うようになってる。ああ、なるほど。こんな感じで何も考えずにガンってやると自然とここにあって、でこれが浮いていくので、ただあの操作もそんなに難しくない形で、もちろんこれも前にもできるんですけれども、なので機能として全くプラスアルファしかないので戻す必要もないじゃないんですけどね。なので別にご高齢の方だけじゃなくても着物の方じゃないですけれども、結構ずれなくできるので、本当に普通の車にちょっと機能が追加してますよって、より高齢者の方とかは便利ですよっていうような、そうですね、置物だったらまた気が当たるかそうなんですよ。だからこれ置物だったらもう全くこれこの閉じた状態でね、うん、取り入れできるので置き崩れなく置物の方ご送迎いただけるので、普通に車庫照明上げてる期間ぐらいと同じぐらいでいけるもんね、うんうんうん、本当に気軽に使っていただける形になってます。いやー素晴らしい。じゃあ次の説明いきますこれ、はい、後ろの方ですね。はい、はい、BIC チャンネル。またごついのついてるな。これも後付け、はい、これも後付けなんですね。ここにマジックテープがあって、はい、で、あの後ろでついてるだけなので、はいはい、ちょっと後で外しますので一回これ上げてみますね。こういった形で、はい、静かしかも、はい、
こんな感じであの上げていくので、一応35キロまでの車椅子が乗るので、あのこれでもまあ10キロ、15キロぐらいあると思うんですけれども、簡易電動って言われるものが大体30キロぐらいはあるので、まあ、そういったものも乗せられるかなっていう。そこでロックしてしまうか、中でさらにロックする必要があるんですね。で、今これ乗せましたら、この状態だとまだね、走れないのでね、車。これ、はしご。おー、なるほど。簡単に外せます。で、これ でこれも引っ掛けてるだけなんですけど、車椅子がね、あの中でガタガタしちゃうと、走ってる時にね、中の車傷つけちゃうといけないので、こんな感じでこうしっかり止まるの でこれでまあこれ閉めてもらって、こんだけしっかりしてるとあの中でこういう風にガタガタしないので、車も全然傷つける心配もなくというような形で乗せるとき大変大変だと思います。いや、私この機械のデモばっかりやってて、はい、なしで一回負けたことなくて、ね、ああ逆にでやってみようとか思ってやってみたらとても大変ですよ、こういう風に乗せるの手で。そう、めちゃめちゃ大変ですよ。この車椅子でも重くってなかなか大変で、よく皆さんご苦労されてね、一生懸命やられてるなと思って、本当に感心したというか。でこれがあの電動で、前にあのアクセサリーってあるじゃないですか、はい、であそこにこう挿して電源取ってるだけなので、はい、でこれもずっとこう下に押していくと下に下がっていきますよということで、これで下ろします。下ろすときは今これ車椅子のここの部分をこれ引っ掛けてるだけなんですよね、こういうふうな形で。なのでまああの単純にこれ外しますけれども、これを単純に外して、あ、ほんまに引っ掛けてるだけなんですね。あ、ほんと引っ掛けてる。あ、重さでね、結構ね、あのしっかり固まっていくので、さっき全然こうガチャンといったと思うんですけど、でこれで、でこれをこれ外しができるので、でこれシエンタ今あの3列シートを、はい、3列目を下に格納して、はい、でこの場所を作ってます。なので車椅子積むときはこういう状態なんですけれども、まあ、例えば年に何回かこれは使わずにご家族いっぱい変えてみえていっぱい乗りたいわとかいろいろあるじゃないですか。そうするとこれが添え付けだとそれは叶わないんですけれども、この機械が走ってるんですよね。でマジックテープとそこでちょっとどうしようかな、あ、お前はベルトみたいなある。あ、わかりました。うん、そう。ベルトで突っ張ってる。ちょっと待ってね。わかりました。シートのロックするところ。シートのこのロック、ここで普通の金属なんですけど、ここに知恵の輪みたいに金具引っ掛けてこれ止めてる、だから穴開けてないんですよね。ここ引っ掛けてこれでグッとして、でさっきのマジックテープで止めてる、これで止まってるだけなんですよ。すごい、穴開けたりとかそういうしてないんですよ。そうです、だからもう全く改造してないので、ちょっとこれ一回緩めて簡易的にやりますけど、でこれ青いところが持ち手になってます。もしよかったらこれあの持ち上げて、これ青いとこ持って、はい、ちょ7キロなんですけど、あ、そう見た目よりも本当に軽いけど7キロです。すごい、これがね軽いです。でこれがね2キロぐらいかな。はい、あともう合わせても10キロいかないぐらい。そうですね、なのでこういうあのアルミ素材とここも同じのを使ってますけれども、結局軽量化してて女性でもちゃんと持てる、高齢の方でも持てる重さをしてます。ですのでこれをまあ家のどっかでポイッと測ればもう車は元通りなので、普通の車に戻る。なのであのすごく気軽に使っていただける。いやー、ワイねこれ重いんでしょと思っちゃったけど、めっちゃ軽い。持ってみてください。よかったら これ持ってみて、めっちゃ軽い。全然軽いでも軽いやめっちゃ軽い。片手で片手でいけます。そう本当にそれぐらい軽いんですよ、必要なくなったら。そうそう、もうだから今これ剥がしたら終わりです。
同じシエンタ持ってる人やったら、これいる、ね、だからもう街中がシエンタ買い出すっていうこれのために、うんうん、これだけ買い出してもらえます、使えます、はい、これ使ってる人の周りの人は同じ型のシエンタ買った方がいいですよ、ほんまやわあれみたいですね、チャイルドシートの使い回しみたいないらなくなったら、お下がりお下がり、お下がりお下がり使ってもらえるっていう、はい、なるほど、いやこれはすごいわ、はい、これも大体1週間ぐらい、はい、そうですね、これは多分在庫あったらすぐ出てくるんじゃないかな、そんなに待たないですね、しかもこれは自分でつけれるの で、 で、ね、別に販売店で装着しなくてもいいので、物が来ればもうそれでペタッとここに貼るだけでもね、そうそう、 ここだから綺麗にダッシュしてこれでちょっと貼れば、うんうん、まあ、ホームページの方にその付け方みたいなのも詳しく動画載ってるので見ていただけると、はい、取り付けがこんなに簡単で、これめっちゃ軽いからすごいそうなんですよ、すごい気軽に使っていただけるかなっていうふうに思ってて、うん、シエンタとアクアとミアリス、プリウス、ルーミー、タング、しかもシエンタもまあこれと同じように、うん、今のシエンタじゃなくてもう一個前、年季で言ったら15年とか、あのシエンタアクアもそうそう11で、そうなんです、こういうのってやっぱり必要な時に必要なタイミングでできるだけ早くお届けしたいなっていうことで、素晴らしい徐々には認知してますけれど、まだ全然これは補助金の対象とかやってるんですか？違うんですよ、これどうしてもやっぱ取り外しができちゃうので、ウェルキャブ社って基本ベース満たすと税金とか免税になったりするんですけど、これ簡単に外せるじゃないですか、ズル、うんうん、されると困っちゃうので、はい、厳しいところがちょっとあって、今これ販売でご紹介してますけれども、一部地域にはなるんですけど、大阪はできますけれども、レンタルとかも実はできるようになってまして、でそれはあの福祉対応事業者さんで、例えばその車椅子とかレンタルとかされると思うんですけれど、それと同じような形で月3000払えばこれ使えますよみたいな、一部採用事業者さん限られるんですけれども、そういった形もご紹介しまして、ホームページ見ていただくと下の方にリンク先があるので、そこにトゥーツオールライフっていう窓口があるので、そこ連絡してもらえるとその地場のところとかを紹介してくれるので、そういった形でそうするともっともっと気軽にその必要な期間だけ借りて、いらなくなったらもうお返しできるのでっていう、月々3000円ぐらいぐらいで、はい、ちょっと1回試すことも、ね、あ、そうですね、はい、うんうん、1回試してよかったらそれをまあ残価で買うみたいなこともできるので、はい、残価で買うっていうのも、あ、そうですね、なので、まあ、まずは1回レンタルでやって、うん、あ、やっぱこれもうそのままずっとつけたいわってなったらそのまま買っていただくこともできるので、それはもう普通に買う時はラフューターの販売店に行けばどちらの販売店でもそれ扱ってますのでっていう形になってます。 OK です、ありがとうございます、すいません、はい、BIC チャンネル、今日はありがとうございました、お時間出していただいて、すごいなんか勉強になりました、こんなのがあるんだっていうのと、こんな簡単にね手軽にできるんだったら試してみたいって方もレンタルっていうのもあるっていうのに、これ買いたいなって方は、はい、お近くの販売店で、お近くの販売店にご相談いただければ、はい、全店舗取り扱っておりますので、はい、ぜひお問い合わせいただければと思います。了解です、はい、はい、概要欄に貼ってますので、よろしくお願いします、はいはい、必要な方はお問い合わせください、はい、今日はありがとうございました、こちらこそ本当にありがとうございました、はい、では行きましょうか、はい、ありがとうございました、 BIC チャンネル、お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでした？楽しかったし、びっくりしましたね、うん、加工しないでつけれるってすごいよね、車椅子乗せたり下ろしたりする機械、いや、あれはすごいよ、ほんまにびっくりした、うん、こういうのがあるんだと思って勉強になったし、開発してる方はものすごいね、いろんなことを考えて、解除する方もされる方も気持ちが楽になるような、はい、まあ、それもそうなんだけど、今既存で車乗ってる人、福祉車両を悩んでる人も、もしその肩にはまる車、シエンタとかプリウスとかヤリスとか乗ってる人がいたら、一回調べてもらってトヨタのホームページに対応する車種年式全部載ってますから、それはちょっとご自身で調べていただいて適合すれば、福祉車乗り換えなくても生活に困らないようになるっていうこともありますから、こういうところも BIC チャンネルとしては発信していって、さっきのシーウォーク取扱販売店にお問い合わせいただくのが一番かなと思います。取り扱いしてる販売店さんとそうでない販売店さんが、まあ、あるみたいなので、その辺はホームページ概要欄に載せておきますんで、地域ごとに販売店がありますから、取り扱いしてるところを見つけてそこでお問い合わせしてみてください。はい、はい、というわけで貴重な経験、児玉さんありがとうございました。ありがとうございました、はい、また何かあったらいつも呼んでくださいね。はい、お願いします、はい、というわけで大阪府豊中市浜 3-7-7 株式会社 BIC は福祉車両専門店ということで部長、福祉車両の免許持ってるよね、資格か、資格、福祉車両取
扱いしという資格を持ってますんで、はい、福祉車両にまつわること、税金、免税、車検、修理に関しては何でもお問い合わせください。福祉車両取扱いし女子がいてますから、はい、お問い合わせください、はい、というわけで車両選びに困られてる方もご相談だけでお気軽にどうぞ、うん、はい、というわけで締めてください。行ってらっしゃい。板金塗装業界盛り上がれ、チャンネル登録もよろしくね。